ある日、ウクライナの農夫が畑を耕していたら、ロシア製のミサイルが目の前に落ちてきた。しかし不発弾だった。農夫は不発弾をじっと見つめ、にやりと笑いながら考えた。これは幸運だ、と、彼はミサイルを家の暖炉に持ち帰り、花瓶として使うことにした。翌日、隣人が訪れてその花瓶を見て驚愕。それ、危なくないの、と聞いた。農夫は笑いながら答えた。大丈夫、もし爆発したらこれが我が家の新しい暖房システムだ。